パキスタン大使館に来てますのでですね、たくさんの日本人の方々ですね、このビジネスセミナーに参加しました。今日はですね、一人日本人としてですね、大谷さんですね、参加しましたので、元気ですか？はい、アサラマレイク。元気あはれ。なんかパキスタンに長くいらっしゃったんですよね。そうですね、1090年から90、97年、3年がいました。3年があったんですね。どうでした、パキスタン？いや、大変。今日の話にもあったんですけどね、パキスタンに1回入るとパキスタン大好きになっちゃうんですね。パキスタン大好きになっちゃうんですね。今日、大使館でですね、セミナーがあったんですが、どう思いますか？一言感想を聞かせてください。えっとですね、今日、大使も話しておられましたけど、今回のセミナーの申し込み、2日間でもう いっぱいになっちゃって、もうこれなくなっちゃうっていうぐらいすごかった。人気あったですね。だからね、椅子がもうね、ぎゅっと詰めてね、ちょっと苦しかったんですけどね、それほど人がたくさん入りましたね。で、これをきね、引っ掛けに今度パキスタンね、大使方も日本語上手だし、そうですね、すごい日本語でこう司会したんですけど、何かこう希望を感じますか？日本とパキスタンの間にこれから貿易関係とか、どういうことを希望を感じましたか？でね、今日まさに100人しか入れなかったんですけど、もっと来たいってことは もっとパキスタンに行きたいと、思ってる日本には、たくさんいるんですね。商売したいと思ってるし、投資したいと思いますね。で、僕もね、3年間いたんですけど、パキスタン人は日本のこと大好き。で、日本人もパキスタンに行くとね、行くまではなんかテロがあって怖いとかね、思うけど、行ったら実際行ってみたら、もう大好きになっちゃう。大好きですね。じゃあ日本の皆様に一言何か言いたいこと、パキスタンについて言ってください。パキスタンはね、すごくいいところです。 皆さん、あったかい。あったかい。親切、ムガルさんみたいにね。ですごく声かけてくれるし、もう一回ファミリーになったらなりますんで、僕20年経ってるけど、この間1年ぶりにパキスタン行きましたけど、もうね、第二の故郷。第二の故郷ですね。 ふるさとに帰ってきたみたいな感じでね、非常に嬉しいです。皆さんもぜひ、皆さんね、パキスタンに行ってみてください。今日はありがとうございました。ありがとうございました。